不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。強くなるんだ。そのためなら何だって。神算、崩壊、地獄、人間の負の感情が呪いの源になる。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。三人では想像力を感じず、一丁ほどに気をしない。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで朦朧と生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。神算、効果、呪術、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。さらちみてえな想像力と感受性で一丁前に生きるし、恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで朦朧と生きている。不平等の現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。神算、崩壊、地獄、人間の負の感情が呪いの源になる。
王法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人の機内さらちみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。俺の動物も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。平等の現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。強くなるんだ。そのためなら何だって。神差、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。王法は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。さらちみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。さらちみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしまう。 My apologies. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。
現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。純酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。